もしもし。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 もしもーし。何ですか？用事ないならさ、あの電話してこないでほしいんだけど、誰かわからないけど。そう、なんか用事あってかけてくんだったらわかるんだけど、いやずっと無言なんだってこれ。やばくね？なんか昨日とかもあったよな。なんなのこれ。え、聞こえないですか？いや、今聞こえたけどさ。何ですか？いや、ちょっと話したいことがあって連絡したんです。いや、無理です。まず接近禁止命令出てるよね。いや、だからそのことで話がしたかったので、かけたの。ね、それってもう約束なわけじゃん。もう関わらないって、警察とも俺とも約束したわけじゃん、それって。で、それで、あの、俺が出なければいいだけなんだけど、誰かわからない状態でかけてきてるじゃん、お前。で、何？いや、ちょっと、連絡したいんです。いや、連絡したいんですけど、何？俺だってしたくないって言ってんじゃん。あとさ、企画も邪魔したよね。チャリ旅の企画も。ね、結構損害出てるんだけど、こっち。ね、邪魔した自覚ある？いや、ないです。じゃないのに、なんだね、警察官が動くの？ね、自白ではさ、ノーノーさ、ピーチクパーチク喋ってたじゃん。ねえ、なんで会話できないの？なんで話し始めに3分も時間かかんだよ、お前。一人ではピーチクパーチク喋ってるくせによ。なあ、こっち見てなくてもさ、録画とかめっちゃみんな送ってくんだわ。警察に届けた方がいいですよって。ねえ。本当にいたかいないか知らないけどさ、ねえ、名古屋駅でなんかさ、発狂してるふりなのか発狂してるのか分かんないけど、あーもうとか言って生放送してたよね。それで何人の警察官が動いたか分かる？ねえ、警察動かしていい人間は税金ちゃんと払ってるやつな。そう、お前大して払ってねえだろ。お前全然払ってねえくせに警察動かしてんじゃねえよ、カスなあ。え、じゃあどうしたらいいんですか？いや、どうしたらいいじゃなくて、関わんないって約束したんだから関わってくんじゃねえよ。いや、俺との口約束じゃなくて書面上で契約してるでしょ、お前。接近禁止命令って分かんないの？そう、脳みそ溶けてても分かるよね。めちゃくちゃ迷惑してんだけど、マジで。いや、邪魔するつもりじゃなかったの？いや、つもりじゃなくて、結果邪魔になってんだよ。
で、あと何話したいことって。別にもうないでしょ。いや、DM 見てもらいたいんです。い何？や、DM 見てもらいたいんです。いや、見たよ。全部警察にも見せたよ。見て気持ち悪いなと思って、関わんないって言ってんのに、ね、関わってきてるっていう証拠として提出したよ。あとは？いや、警察じゃなくて、連絡取れなかった。いや、だから連絡取りたかったのかもしんないけど、こっちが気持ち悪いって感じだから、ね。その後変化ありますかって言われたから、あ、そういえばこういう DM がたくさん来てて、本人かどうかわからないんですけども、こういう感じで、ユリアっていう名前で DM がたくさん来てますって一個一個細かく見せたんだよ。本人かどうかわからないんですけどねって。不特定多数の視聴者がいるから、みんながいたずらでやってる可能性があるって。だから、本人かどうかわからないけどって見せたんだけども、今自白したよね。あれ全部お前だったってことね。オッケーオッケー。あとなんか話したいことあります？いや、返事を返してほしいいんでや、す。返したくないよ。気持ち悪いから。じゃあお疲れ。十分証拠取れたから、さよなら。オナニーしてんじゃねえよ、カス。ウーマナイザーかなんか当てたんか、お前。最後。なけなしのウーマナイザーか、お前。これで本人の証拠取れたわ。そう。ユリアって名前でたくさん DM 来てたんだけど、それが本人かどうか分かんなくて。警察もそうだし、こっちも困ってたんだよね。自白してくれたからさ。